はいどうも、赤崎蓮香です。今回も FIFA22 監督キャリアモードやっていきます。今回はいよいよカラバオカップ3回戦エバートンとの試合があります。またプレミアのチーム引いてしまったんですけども、まあここで頑張って、まあ、4回戦に駒を進めたい。そしてエバートン戦の前にリーグ戦1試合ありますので、まあ、ここは控え選手を使って中2日でのカップ戦に備えていきます。さあではリーグ戦やっていきましょう。相手はアクリントンスタンリー、ちょっとあんまり聞いたことないチーム。5バックか、守備固そうで、こちらはだいぶターンオーバーさせてます。でイェーガーが戻ってきて、まだ調子上がってないので今日はスタメンで使っていく。でマキノとマグロワのセンターバックで、トップにはまだねゴールがないバレーダー使っていきます。さあカップ戦前のリーグ戦、アクリントンスタンリーアベーですね。まあ本番はカップ戦なのでこの試合控えメンバーを中心に組んでますが、ただそれだからといって負けていいというわけではない。しっかり勝ち点は持ち帰ってくれ、キャプテン牧野頼んだぞ今日は。ちょっと厳しい、イエイガー戻してバルガーから、流れてしまった、もったいない。戻れ、カウンター牧野カバリング、そこ抜かれるか。マグロはノーファールでヒールで落とす。さあ相手戻して戻して中使ってくる、打たせた、あっと空いてしまった、あっさり失点。ちょっと守備しっかりしようよ、もう少し。厳しい。カールソン、味方の動きが悪い。ナイスカット、ドッツ。もう一度カールソンへ、リンクビスト逆サイド、バルガ、さあここバルガ抜いてファーサイドユース、キーパー正面、まだある、ヘディング勝負、いやダメか、倒されたか、ノーファール。一気に剥がされる、先制にも釣られやすい。クロスとか牧野、カルソンナイストラップ。さあ前突っかけてバレッダ、ここバルガおとりにしてワイドに行く、あ倒されたが、いやノーファールか、嘘でしょ。中流してロシ、あーここはちょっとパスずれた、インクビスト、セセニョン、しっかりボール持ってトッツ、セセニョンへ、さあワイド空いた、ここ落とし入れてセセニョン、倒されるがここはもさあ流してチャンス、カールソン、あーボール持ちすぎた。さあここ上げさせないで、ロッシ中央、シュートコース空いてる、まずい、あ打ってきた、デボスナイス。さあ前半スタッツ見ていきましょう。 1-0 ビハインド、ちょっと無敗なんでね今のところ、ここで負けたくない。ただ中盤ミス多すぎるな。リンクビスト、もう少しちゃんとやってくれ。止まってる、動き悪いな、走ってほしい。いや両方抜かれてる、まずい、ナイス、イエーガー、アップな、ロングボール、ヘディング勝負、ここしっかりロッシ強い。さあリンクビスト、さあ通った、バレッラ切り返してシュート、うわ決めきれない、得点力ないな。さあロッシパス出せるか、リンクビストサイド、いやーパスダメだ、リンクビスト今日サイド、イエーガーへ、うわ狙われてる、倒された、ちょっとラフプレー多いよ、交代使おう。さあバレザーやっぱダメだな、交代カスティージョ、ちょ空いてる空いてる、守備牧野、さあカウンターいけ、あーここで試合終了か、 1-0、 いやボロボロ、点差以上に内容ひどすぎる。リンクビスト、カールソン何やってんの、全然ダメじゃん今日。あーもったいない、無敗記録途絶えた。
さあ負けてしまったのでここで3位転落。いやもったいなかったな、相手そんな強くなかったのに。やっぱりスタメン組後半から出すべきだったかな、後悔してる。さあ本日のメインイベントやってきました、カラバオカップ3回戦エバートンとの試合。ホームでやらせてくれるんですけども、相手ジェズス、サウール、ラフィーニャがいますね。いやー厳しい。ただリシャルリソンはここ温存してきたか。まあなんとかねここでもう1回ジャイアントキリングを起こして4回戦に進みたい。頑張ります。さあやってきました、カラバオカップ3回戦。相手はエバートン。いやブライトンに続いてまたプレミアリーグのチーム引いてしまったんですけども、いやブライトンよりさらに強いからね。相手にはジェズスもいるし、そして後半から多分リシャルリソンとか出てくると思うので、まあなんとか食らいついてロースコアゲームに持ち込めばワンチャンあるかも。ハースト今日も得点取ってくれ頼む。さあ相手パス回し早いな、シモンズ頑張れ、コレイヤサイド、アーラン、ラフィーニャからジェズス、うわ早っ、ぶち抜かれる、ついてて奪って奪いきれない、うーんコーナーキック、いや早すぎる。シモンズ、いやー奪われたか、パスコース切られてる。さあ中央使ってきて、ここ奪って奪えない、中入ってきたジェズスから裏来た、オップね、左外れた。いやー早い、立ってきた、早い、ナイスカット、いや奪えないか、奪いきれない。ちょ中央降りてきてもう少し、いや斜めのパス通ったジェズス、いや今のうますぎんか、もう全然ついていけない、レベルの差ありすぎる、厳しい。ジェズスリプレイ、いやここ全然ついて、いやついていけないね、完全にフリーだった、無理。ロドリゲス流して、コレイヤー、コレイヤー裏、いやーここ奪われるのか、縦来た、いや早すぎる、追いつけねえ、ついてってなんとか戻させた。じゃあまたサイド来る、うーんまた来た、シュート、うわフワード全然ダメ、全く歯が立たん、こんなに差があるか。シモンズ、いや合わないか、いや奪われる、サウル、クワド奪えない、流してジェズス、スピードがある、全然追いつけん、ここはカット、カウンターだ、いけいけいけ、カウンター、カウンターしかない、ボール全然保持できない。ファースト走れバーグマン、さあバーグマンチャンス、クロスハーストヘディング、よし決めた、1点返した、さすがハースト、まだ分からん、やっぱりこの男だけは通用する。さあ1点返したぞ、この調子で同点を追いつこう。サイド中開けんな、ジェズスに入る、戻れ戻れ、いやサイド早い、振り向かせんな、中使ってくる、打たせんな、シュート打ってきた、シャルパンティ、ナイスセーブ、コーナーキック、これショートか、上げさせんな、うまい、中空いてる、まずい、シュート、いやーなんでそこ空いてんの。3点目、いやー厳しいな、全然スピードについてきてない、ここも奪えない、こういうところで奪いたい、ナイスカットデリー。さあカウンター行こう、さあ一気にカウンター、バーグマン突破して、ただ相手も速い、切り返して中折り返して、ロドリゲス決めきれない、ファーストもう一丁、ダメか、相手の守備硬い、カウンターだ、戻れ、早いジェズス、マジか、いやすごすぎる、こんなん無理、
能力差ありすぎでしょう。勝てんよこんなの。前半スタッツ見ていきましょう。1対4無理だなこれ。ポゼッションボロボロていうかスピードに全くついていけてない。差がありすぎる。無理ゲー。さあトレイヤーに渡る。中シモンズ、シモンズ、いや取られるか。取り返せない。もう相手のプレスが早すぎる。さあ斜めのパス、ここ抜かせんな。いや早い。ここも取れない。なんか使われて空いてる。サウール、おお無理だ。さあ中ロドリゲス、いや相手強すぎる。ここなんとか奪って、さあカウンター行こう。シモンス、シモンス、フォローが欲しい。シモンス、バーグマン、バーグマン一旦戻してサイド中入ってきて、ロドリゲスからトレイヤー、シュートパスない。セカンドも拾えない。守備ダメだ、抜かれた。ラフィーニャ独走。いやー無理すぎる。6失点、もう相手にならない。子供扱いですね。どうしようもないわこれ。なんとか奪ってナイスカット。さあ前向いてワイツ、いやーボールデッド。交代使おう。うん、もうハーストとか下げるか。どう考えても勝てない。バーグマンも下げよっかな。カールトン、ロドリゲスに変えてガルシア、ジェズス、ここ奪える。ナイスカット。さあ前持っていきたい。カールソン頑張れ。ガルシア、サイドバックデリー。さあここ細かいところガルシア粘って、ダメか。リシャルソン出てきた。4人固まってる。そんなとこでいやダメですね。全く追いつけない。うー取れず。いや早い、何にもできない。いや空いてる。リシャルリソンシュートってきた。ナイスシャルパンティ。リシャルリソン早い。うわ縦抜かれる。全く追いつけん。なんか使われて、さらに下げて、いやーなんでそこ空いてんの。オフサイドもないな。7失点、絶望。いやー実力差ありすぎるよ。無理だ。ガルシア、ガルシア、いやーもう無理だ。サイドラフィーニャ、全いや誰もついてってない。さあ空いてる。シュート、8失点、ボロボロ。あーこれは選手が自信失うやつだ。ここで試合終了。1対8、もうねアマチュアとプロの差だよこれが。全然無理ゲー。クワード3ゴール全くついていけない。もう人間の敵が違いすぎる。こんなに差ある普通ありえんだろう。試合データ見ていきましょう。結果1対8、無理ゲーです。相手シュート12本で8得点、ありえないでしょこんなの。現実離れしすぎ。個人スタッツ見るまでもないですね。シャルパンティ 4.9、 あんなの止められんわ。全体的に5点台、デリーが 6.3 か。あとはもうひどいありさま。よくハースト1点取ったよ。あそこがピークだった。そしてエバートンですが、まあ、70代もいるのか。ただみんな80超え。絶対この辺77とか79だけど、明らかに補正入ってるよね。もうこっちの70代とレベルが違いすぎる。そりゃ無理だよ。さあカラボカップ今年終わってしまいました。3回戦で敗退。いやエバートン引いたらそりゃ無理だ。
で他の試合はウルブスが PK で勝ってますね、ウエストハム相手に。でアストンビラもしっかり勝ってます。そしてミドルズブラがニューカッスルに勝ってますね、 PK 戦。いやここを下克上果たしてる。でトッテナムがレスターに1対0で勝ち、でユナイテッドを苦戦してますね、2対1。でシャルフォードは快進撃止まってここで敗退となってます。そしてワトフォードとマンチェスターシティは2対1マンチェスターシティ結構苦戦してますね。で他の試合はまだ終わってません。いやー今年はねもう少し上に行けると思ったんだけども、くじ運が悪かった。もうプレミアと当たりたくない。さあ1対8で負けてしまってかなりショック大きいんですけども、まだ FA カップあるので、まあ、そちら頑張っていこうかなと思います。ただほんとこのショックはでかい、しばらく立ち直れなさそう。ということで今回の動画は以上となります。チャンネル登録高評価ぜひよろしくお願いします。また見てください。次回で会いましょう。またねー。